脳が記憶するって、味を、味を脳が記憶するっていう意味なの。そうそうそう、そこが一番難しいよ、喋るね、ね、今日喋っても、例えばうちの家族出たらね、忘れちゃった。そういう人が99人が来た、これは実行神経人、そうだから、こういったもんだね、要するに脳に打ち込まないと、脳に打ち込んで食べやん、ま、こっちのもん食べやん、わかんないじゃんね、いくらどんな話をしてるの、ほんだら、今ほじゃん、あのテレビで医療科のことをやるって皆嘘ばっかりじゃん、足が痛くても脳もと飛んで歩いていくじゃんね、そんなものはあえへんだけど、それのことをせんとみんなが捕まるんじゃん、ほんだらこれがね、火を得たら柔らかい。そこが難しい。熱かけ柔らかいよね、なんでも。だけど、大事な栄養に飛んじゃう。熱かけで飛んじゃう。それを私は毎日と。これだまだ変わってないっけ。どこ行くでもマスクのはめやねん。だってマスクはめて得てくれるとこあるもん、ねえ、もたもた、そこだけポケット入っとるんだ、大体はめて、それ取るとこだする、ね、ネギぐらいあの熱取るもない、この熱が微量なとこへ肝臓、胃ろうがつくと、がんになってる、元は全部風邪だ、全部風邪、病気の元、その熱がどこへつく、今度のウイルスはこの熱が肺につくじゃん、この熱が高く肺炎になる、もう絶対刺すから、今度のウイルスはそういう悪い特徴を持つ、死亡率が高いよね、天皇陛下でも死ぬのはそれしかない、それにかからんネギを買いやすい、ネギを買う、